そしてまた集中攻撃、スコンピング流しを、川口がバトが来た、ジオディを救うってことですか。昨日はこの2人が静岡で襲撃を受けたところ、GOD がカットに入った、助けに入ったんですが、なんとなんと、田口が、ワトが GOD を助ける、連携でのヒップアタック、そして、まあ、今この2人はジュニアタックのチャンピオンとして、石森、そしてファンタスも、ファレが来た、1人で2人を捉える、しかし今度はファレに対して、GOD が行く、サンガロアが行く、どうなっちゃうんですかこれ。さあリング上、GOD と今609、この2組のタッグがいます。まあ、あくまで共通の敵ということで、この石森とファンタズモというところに、ね、ミス取られました。ミスを投げて投げつけた、ウィルソンさん、あんなバウンドしました。ミス今叩きつけたベッドボトルの高さからタマトンガの怒りの大きさが伝わります。まあ、田口とワトもこの石森ファンタズモにかなり襲撃を受けてジュニアタックのベルトへの意欲というのを示されたんですが、今向き合った、田口とタマトンガの視線があった、大きな動きがもしかしたら何なんだ、どうするんだ、田口龍介マスターバト、そしてタマトンガ、タンガロア、ジャドー、今この5人が、今まで全く相入れなかったこの5人が、 GOD69、 何GOD と609が手を差し出したのは田口監督。さあマスターバトも手を出す、タマトンガの表情、何かまだ飲み込めてないような表情にも見えますが、手を取った、田口とタマトンガが手を取り合う。 GOD は新日本本体と戦っていく、邪道が本体に入る、この本体と戦っていく、今その意思を示しました。5人が手を取り合う、うわー、こんな日が来るとは。 GOD は3人ではありません、今共に戦う仲間を見つけました。どうなっていくんでしょう、本体は今ケイオスと共闘している状態ですけれども、 GOD、 はい、これはあ、なんかこうリングロープ上げたりしてますね、ダマ選手が監督のお互いに、このリングのサポートエスコートをしていきます。これはどうなっていくのか、田口龍介とタマトンが、今までは全く対局にいたこの2人が手を取り合った。さあどんな戦いこのリング上で見せるのか、これはめちゃくちゃ楽しみですね。Some say we would have lost that one, but I don't know, I think that's a win for us. Did y'all just see what just happened? Huh? That's right. Hey, where are they? Hey, come down. Come in. Okay. Team. Okay. Hey, thank you. I think we won this one, huh? Gracias. Okay. I think we found us a new home, huh? Yeah. What do you think? Yeah. Okay. Yeah, very good. All right. Yeah. Hell yeah. Let's rock and roll, baby. Yeah. Let's go. Let's get them boys. まさか邪道さんを兄弟と呼んでくるとね。いや、そうだ。まあよ。昨日、助けてもらったからさ、借りだよ、借り。しっかり返させてもらうよ。そして、石森、ファンタズモ、悪いことばかしたら痛い目見るぞ。石森、ファンタズモ、69年早いな。